空気は薄くとも食欲は濃い。コスモは今日も花が牛のゲップが温暖化を進めていた時代はもう昔。遺伝子操作でゲップしない牛が誕生しました。地球に優しく本物の牛乳とバターがやっと食卓に戻ってきます。私は朝食にミルクたっぷりのフレンチトーストが食べたいです。今日のめぐるめでした。